たら嬉しいですか？嬉しくないです。嬉しくないです。嬉しくないです。軽い女だと見られてるんだな。いけそうって思われてるから声かけたんだなって思っちゃう。だからガン無視です。最寄りまでついてこられてたんですよ。やばくないですか？ Hey, it's your flashy fashion reporter, Kathy Cat. How to chat up girls in Japan the right way is the topic of our video today. If you do it the wrong way, you'll strike out super fast. So let's go and ask Japanese girls. ナンパされたことありますか？お姉さんみたいな。遠くからなんか遠くからちょっとなんかお姉さんみたいな感じで入ってきて、なんか一緒に行きませんみたいな感じだけど、ついてくる感じですね。こんな感じでずっとついてくるみたいな。あ、こんな感じ？で、そうあって言ったらもうガン無視すればもう去っていくみたいな。ガン無視したら去ってくれるんだけど、ガン無視しなかった場合はどうなっちゃうんですか？楽しく盛り上がっちゃう。ずっと永遠とで、な喋っちゃう。んかそれでどっか行こうみたいなは TikTok でよく見る。ナンパはいい印象はないです、日本では。ないですね。ナンパされたら嬉しいですか？嬉しくないです。嬉しくないです。嬉しくないです。未成年なのに声かけてきてお酒飲みに行かないとか一緒にご飯とかどうって言われるときにいやこっち未成年だしっていう風になるからなんかそんな年取ってるっていうかそういう風に見えてるのかなって思っちゃって嫌です。ナンパされて嬉しいですか？嬉しいです。でもなんかやり方による。なんかめっちゃなんか、ねえねえみたいな。しつこくなんか体めっちゃこうやって触ってきたら、ちょっとみたいになるけど、声かけられるとか、可愛いねぐらいなら嬉しいかもしれない。大体どういったナンパは日本で多いんですか？電話番号教えてよみたいな。なんか急になんかそういう、この後暇みたいな。ね。そういうのだよね。お姉さんみたいな。ちょっとってなっちゃう。近いよね。近い。そんな時はどうしますか？無視。なんか結構付きまとわれるっていうイメージがすごくて、なんか怖いなって感じがします。友達と待ち合わせしてる時に実際された時に、なんか断って待ち合わせ場所変えてもらったんですね。変えてもらってる途中、後ろからついてきて、普通にストーカーみたいな行為されたんで、そっからもう嫌です。その後友達と会った後も何回か後ろついてきたみたいなことあって、ストーカーですね、ほぼ。次の待ち合わせ場所をもう交番の前にすれば。本当にそうしないと。っていうぐらい。営業してるって言ってたので、どういった営業は日本で多いんですか？そういうナンパの人で。メンチカとかホストとか。居酒屋の居酒屋でキャッチとか。可愛いからナンパするんじゃなくて、いけそうだから。そう、尻軽そうだからナンパするから、軽い女だと見られてるんだな。いけそうって思われてるから声かけたんだなって思っちゃう。うんだからガン無視です。めっちゃ勉強になります。なんか私に興味あるかなみたいな思っちゃダメなんだ。逆ですね。逆、日本はもう嬉しがることはない。じゃあなんかこれ言われたら嬉しいとかはないんですか？可愛いねって言われても思ってないんだなって思っちゃう。誰にでもそういうこと言えるんだな、みたいな感じ。どういったところで東京に例えば来たら一番ナンパされるなんか確率が高い？渋谷渋谷ハチ公前。109とか。 109とかは、ナンパ待ちしてる男の人とかいるから、そういうとこが一番ナンパされやすいかもしれない。魚釣りみたいな感じですね。よし。誰か釣っちゃうかなってやるみたいな感じで。ナンパされたことありますか？あります。ちょっと日本のナンパ海外の人知らないので、ちょっと教えてください。どういったことを大体どこで何言われたりとかするんですか？池袋駅出たら、なんか待ってる人がいて、お姉さん何してるのとか、なんか暇なのって言われて、でも、基本的に無視しちゃうので、そこで終わっちゃうんですけど、なんか、しつこい人は、なんか、なんで無視するのとか、めっちゃついてきて、聞こえてるとか言ってひらりします。しつこいのが逆に嫌になっちゃうじゃないですか。そうですね。だからもう、延々下向いて、聞こえてないふりって感じで。どうでした？どの状態、なんかどのシチュエーションだったんですか？一回やばいことあって、最寄りまでついてこられてたんですよ。やばくないですか？電車でずっとついてこられて、隣に座られました。大丈夫でしたか？さすがに怖かったです、めっちゃ。で、その時どうやって去ってもらったんですか？着いたから降りて、そしたらそいつも降りて、で、その人、終電なくなってたんですよ。だから多分帰れる場所までは帰ったと思うんですけど、無視しても話しかけられたり、なんか腕組まれたりして、そう、駅では諦めてくれてたんですか？はい。もうナンパよりちょっとなんか、ハラじゃん、ハラスメントじゃん、ストーカー、やば。
海外ではだいたいナンパで、ちょっと嬉しいとか、ナンパで彼女になったとか話が聞くんですけど、日本ではもう嬉しくないとも聞いてるんですけど、個人的どうなんですか？なんか、ナンパされたら、ついていきそうな女って思われてるんだって思うから、なんか、軽いって思われてるのかなと思って、逆に嫌だなって感じ。嫌ですね。特にね、こういうことがあると怖いんで、外国人にナンパされたらどうしますか？本当に英語ができないので、多分もう、なんか逃げる。逃げることしかできない。逃げること。うちも英語は基本無理なんで逃げます。同じです。めっちゃイケメンだった。いや、イケメンだったらどうしますか？でも、イケメンでもやっぱ言葉が通じないっていうのはやっぱ結構大きな壁だから。日本語できてたら？日本語、でもやっぱ知らない人には、まだちょっと怪しい。やっぱいろんなかっこいいあれでやってる職業の人もいたりするから、ちょっと怖いかなっていうのがあります。外国人からナンパされました？いや、されてないです。でもバイト中にされたことある。なんかレジして、で、なんか一回帰ったんですけど、なんかまた来て、お姉さんすごい可愛いね、みたいな。電話番号教えてよ、みたいな。でもなんか、すいません、みたいな。sorry って言って、そしたら帰り際に、You are so beautiful, bye って言って帰ってきました。嬉しかった。海外のナンパと日本のナンパちょっと違う感じだったんですか？違う。なんか、褒めてくれて、で、なんか、ごめんなさいの。なんか、断ったら、なんか、数回引いてくれる。なんか、日本ってずっとなんか、ねえ、行こうよ、ね、言うけど、なんか、海外の人は、なんか2、3回ごめんなさいって言ったら、引いてくれたから、嬉しかった。What if a Japanese guy came up to you and chatted you up? What would you have to say to succeed? Anything. Wow, my standards are low. You're kawaii. That's it, basically. Alright. Yeah. Would he have to speak English with you, or shall he try in Japanese? English would be nice. I don't know much Japanese. So if you go to Shinjuku and Shibuya, you've seen those guys who just like hang around to chat up girls, Nampa, the Nampa boys. What's your image of the Nampa boys? Since I came from France and I've seen the same kind of thing there, but people in the Japanese guy here are quite polite usually. If the girl is not interested, they'll be like, okay, thank you, have a good day, and it will be over. But in France it's quite different. They will be more, they will take it personally if you refuse them, so they will be a bit angry, I think. But yes, in Japan I think they're more kind usually. He's like, okay, thanks, bye, kinda. Yeah, that's it. So the image of people who just chat up people randomly on the street is incredibly bad in Japan. If you're a random stranger chatting someone up just on the street, you will strike out super, super fast. Now, what you want to do ideally is create a common reason for being in a certain space. There are a lot of meetup groups, there are a lot of like events where actually Japanese girls who are interested in maybe learning English or another language will actually go to, and it will give you a natural space in a very not so difficult space to actually go and chat with them. They can get to know you, and then they can decide whether they want to have your number or not. So create a good reason for you guys to come together and don't just randomly chat someone up on the street. It might work for some. It does apparently work for some, but for a lot it doesn't. There's quite a negative image attached to it, and that makes you kind of come across as a little bit sleazy. So, but if you're curious about dating Japanese girls, I got some more advice for you right here in this video. Check that one out. And if you want to check us out, our socials like Instagram and such are in the description box. Thanks. Bye.